皆さんこんにちは。日本の女子バレーボール選手で現在 V リーグ一部の PFU ブルーキャッツに所属し、2012年からは日本代表としても活躍し、2016年にはリオデジャネイロオリンピックにも出場した鍋谷友里恵さん、両親が共にバレーボールで名を馳せた選手であったことから、幼少の頃からその才能を発揮しバレーエリートとして育ってきました。しかし東京オリンピックの最終選考に落選したことで初めての挫折を味わいます。また現役ながらも2022年に結婚したことも話題になりました。そんな鍋谷さんの生い立ちやバレーボール人生、私生活について紹介します。1993年12月15日、神奈川県川崎市にバレーボール経験者である両親から二人指定の長女として誕生しました。父親の鍋谷昭道さんは身長190センチメートルで、高校は法政第二高校、大学は青山学院大学を卒業しており、青山学院大学時代はエーススパイカーとして活躍していました。大学卒業後は実業団である NTT 東北で活躍していました。また、母親である美奈さんは高校は八王子実践高校で、大学は正道さんと同じ青山学院大学を卒業しています。美奈さんは八王子実践高校時代には、一個上に大林素子さんがいて、春高バレーに出場し、準優勝に導いています。さらに、青山学院大学時代もセッターとして活躍し、大学2年生の時に全日本インカレで初の日本一となり、4年生の時にはキャプテンとして関東一部リーグ戦初優勝にも貢献しました。両親ともに青山学院大学出身なので、出会いは大学であったと思われます。両親の輝かしい経歴を考えると、娘である友里恵さんがバレーを始めたのはごく自然な流れであったようです。小学校は品川区にある私立松栄小学校に進学しました。当時は中学校受験に向けて勉強を優先するために進学したようです。鍋谷さんは、最初は自分もバレーをするつもりはあまりなかったように思います。ところが小1の時に学校にバレー部ができて、3年生になってそこに入ることになったと語っています。新設したチームであったこともあり、チーム自体は強くありませんでしたが、父の昭道さんもコーチとして参加していました。鍋谷さんは小学校の時の一番印象に残っていることを聞かれた際に、小学生の時に初めて出場した都大会です。全く通用しなかった経験があります。今まで決まっていたスパイクが全然決まらなくて、すごく悔しかった記憶がありますと述べていました。この悔しさをバネにバレーボールに打ち込むことになりました。中学校は全国大会出場の経験のある都内の強豪である淑徳 SC 中等部に進学しました。ここで後のデンソーエアリービーズや日本代表で同僚となる大竹里穂さんと出会います。鍋谷さんの今のポジションはスパイカーですが、中学時代は2セッターとしてトスを上げることもあったそうです。3年生の時にはキャプテンとして全国中学校体育大会ベスト8の成績を残し、2008年に開催された JOC カップの東京都選抜に選出され、東京都の優勝に貢献しました。さらに個人としてはオリンピック有望選手賞も受賞しました。そして高校は全国優勝経験のある全国屈指のバレーボール名門校の大分県東九州龍谷高校に進学しました。鍋谷さんは高校在学3年間で春高バレー3回、インターハイ2回の計5回の全国優勝を果たしています。また3年生の時にはキャプテンとしてチームを牽引し、全国優勝を果たしてさらに最優秀選手賞も受賞しました。高校卒業後は V リーグ一部のデンソーエアリービーズに入団し、2012年3月のファイナルラウンド3位決定戦でデビューを飾りました。2012年9月には第3回アジアカップ女子大会の日本代表メンバーに選出されました。2013年10月に開催された第1回世界 U23 女子バレーボール選手権に日本代表として出場し、銅メダル獲得に貢献しました。2016年にはリオデジャネイロオリンピックの最終メンバーに選出され、本大会に出場し5位入賞に貢献しました。2018-2019シーズンからデンソーのゲームキャプテンを務めました。
2019年4月の代表合宿中に顔面にスパイクを受けて右眼球内から出血する全治1ヶ月の怪我を負ってしまいました。同年6月に開催されたネーションズリーグから右目の保護のためにゴーグルを着用してプレーしたことが話題になりました。2021年にはネーションズリーグに出場しましたが、東京オリンピックの最終選考に落選してしまい、2大会連続のオリンピック出場にはなりませんでした。リオデジャネイロオリンピックに出場し、東京オリンピックの最終選考に落選した影響で、今までバレーエリートとして挫折を経験したことがなかったことで、自分を見つめ直す機会になったそうです。今までの私はどこか作った鍋やゆりえだったのかもしれません。普通に接してるつもりでも周りからすれば壁があるように映ると、と語っており、周囲の目とのギャップに葛藤を抱えて悩むことがありました。選手としてもベテランの域に達する中、心と体のバランスを維持することが難しくなり、9シーズン過ごしたデンソーを退団し、新たな環境でバレーボールをもう一度心の底から楽しみたかったと TFU ブルーキャッツへの移籍を決断しました。実績と経験豊富な鍋屋さんの加入で、昨シーズンまでリーグ界に低迷していた TFU に新たな風を吹かせ、全日本選手権ではベスト4に食い込んだり、長年勝つことのできなかったチームから勝利をつかみ取ることができました。また第70回プロ和式大会では初の準優勝に貢献しました。一方、私生活はどうなんでしょうか。ある日の鍋屋さんのインスタグラムの投稿に写っていた男性とのツーショットが話題になりました。隣には鍋屋さんより背の高いイケメンが写っており、彼氏なのではと言われましたが、一緒に写っていたのは弟である光さんでした。その後、熱愛報道や噂などはありませんでしたが、2022年5月8日の自身のインスタグラムで結婚したことを発表しました。気になるお相手は非公開ということで一般男性なのかもしれません。2人の馴れ初めに関しても詳しくは判明していませんが、投稿では昨年から付き合っていたことを報告しています。鍋屋さんの好きなタイプは優しいタイプだと公表していたので、きっと優しい男性なんでしょうね。いかがでしたか。バレーボールで活躍した両親からサラブレッドとして生まれた鍋屋ゆりえさん、学生時代から輝かしい功績を残し、高校時代には在学中に5回の全国大会優勝を果たし、最優秀選手賞も獲得し、バレーエリートとして高校卒業後は V リーグのデンソーエアリービーズで活躍し、さらに全日本代表としても活躍してきました。しかし東京オリンピックの最終選考に漏れたことから挫折を味わいました。そんな中、環境を新たに変えて再び鍋屋さんらしさを取り戻し、チームに貢献しています。現役ながらも2022年5月には結婚し、女性としての幸せも手に入れました。まだ現役を続行する鍋屋さんの今後の活躍に大注目です。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録・高評価もぜひお願いいたします。それではまた。